こんにちは、えのき商店です。今日はポルフィリオのじゃーんドルチェエクストラをご紹介いたします。こちらはですね、なんとえのき商店オリジナルのポルフィリオでございます。社長がね、ポルフィリオの社長さんと意気投合して作ろうということでね、当店オリジナルでこちらの商品作ってくださいました。こちらの商品なんですけれども、テキーラよりもちょっとね度数が低いものになってまして、リキュールの扱いになっております。ですね、作り方がピノデシャラントとかポートワインと同じ製法で作られてるんですね。でポートワインとかはブドウを使うんですけれども、今回はこれをブドウの代わりにアガベというねテキーラで使われる原料を使って作られております。でこの製法で作ると独特のねコクと甘みが出るんですね。そういった商品に仕上がっております。でテイスティングノートなんですけれども、ご紹介いたしますと、香りがドライフルーツやアンズ、マンゴー、デーツなどの甘い香りで、味わいが黒糖や蜂蜜、まったりとした甘さにオレンジのような酸味とピールのビター感、そこにナッティーさが心地よく広がりますということでございます。先ほどテスティングノートでもご紹介しましたように、甘さが結構ね強めのリキュールになってまして、あと度数もねこちらにあるように 17% って、まあテキーラって普通40度ぐらいあるんですけれども、低めですので、ワインよりちょっと高めかな、それぐらいなので飲みやすいかなと思います。で加えてこちらね、ピンクのボトルでめっちゃ女の子受けしそうでしょ。でね、このキャップ見てください。ここねゴム、布地をゴムでこう縛ってあるんですけれども、このゴムね紙止めのゴムとしてもお使いいただけます。あとこちらの布もね、まあまあ上質な感じで作られておりますので、ハンカチ代わりとかでちょっとそういったものに使っていただければなと思います。はい。でこちらの商品ね、ちょっと注意点なんですけれども、 このねこれラベル、表のラベル可愛いでしょう。可愛いんですけどこれね、ボトルがねボコボコなんですよ。これ印刷じゃなくてね、こうボコお分かりいただけ、ボコボコしてるんですよ。ボコボコしてるところに無理やりこのね布を貼ってるので剥がれやすいという欠点がございます。これまだねしっかりくっついてる方なんですよ。下どうだ？下も、下も頑張ってくっついてるな。剥がれやすいのでね、取り扱いご注意していただければなと思います。はい。ということでね、今回ちょっと当店のオリジナル商品ではあるんですけれども、限定商品ということで、なくなり次第終了ということになります。ポルフィリオファンの方はぜひこちらの方お試しいただければなと思います。こちらの商品、えのき商店のネットショップで販売しております。概要欄にアドレスを記載しておりますので、そちらの方からお買い求めいただけます。ご視聴ありがとうございました。